皆さんはアイヌ差別についてどれほどの知識がありますか？ヨーロッパで移民に対する迫害が深刻化したり、さまざまな面で人種間の対立がクローズアップされるようになっている今日、日本列島に最も古くから暮らしている先住民族であるアイヌも例外ではありません。また差別の歴史を知らないのはとても恐ろしいことです。今後日本でも違った形で別の民族と関わる機会が生まれてくるかもしれません。間違った事実を二度と繰り返さないように学びのお手伝いをしていけたらいいなと思います。今回はそんなアイヌ差別についてご紹介します。このチャンネルでは学校では教えてくれない日本史に関する学びのお手伝いをしていきます。チャンネル登録をしていただけると新しい動画の通知が来るようになります。ご興味がある方はチャンネル登録・高評価お願いします。また動画に関する感想のコメントお待ちしてます。アイヌとは、アイヌは元来は狩猟採集民族であり、文字を持たず物々交換による交易をしていた人種でした。人類学的には日本列島の北海道縄文人と近く、とても古くから日本列島で生活をしてきました。また現在のアイヌは日本とロシアに居住する少数民族であることが認められています。その中で2019年にアイヌ施策推進法が制定され、法律として初めて先住民族と明記されました。ただ現在の日本国内では少なくとも北海道や首都圏に広く居住していることは分かっていますが、それ以外の居住地域や正確な数などはよく分かっていません。それには明治時代に彼らを日本人化しようとした和化政策での影響が大きいと考えられています。現在のアイヌ差別、2016年2月内閣府によってアイヌ民族に関する初の全国調査結果が公表されました。アイヌへの現在の差別や偏見について、アイヌの人々の場合は 72.1% があると思うと答えたのに対して、国民全体を対象とした質問ではあると思うが 17.9% と低く、両者の間にかなり大きな意識の差が見られました。さらにアイヌの人々で実際に差別を受けたという割合は 36.6% でした。今現在も決して少なくはないアイヌへの差別が実際にある様子がわかります。アイヌの歴史、アイヌの人々は近代以前から現代に至るまでアイヌは蛮族、野蛮人と呼ばれ、社会的な不利益を受けてきました。アイヌ差別の歴史は江戸時代から始まります。当時の日本社会には外国や異民族に対する抵抗感が根強く、アイヌもその対象となりました。明治維新以降、日本政府はアイヌを日本人化するため和化しようとし、アイヌ語や文化を禁止する政策を取りました。同時に旧土人学校、アイヌ学校が各地に設立され、アイヌ語の禁止などは行われなかったものの、教育が日本語で行われたことでアイヌ語話者は激減していきます。また1875年地租改正によってアイヌの土地も私有財産として認められましたが、多くのアイヌは地権という概念に馴染めず、騙される者が続出し、多くが移住を余儀なくされた歴史もありました。また乱獲による動物の減少を防ぐためとして伝統的な狩猟も制限されたため、生活も苦しくなる一方でした。そうした中、対策として政府は1899年に北海道旧土人保護法を施行し、無償医療の提供、冬季生活資料の給付、土地の無償受け渡しや農具の給付など、さまざまな救済措置を実施しました。しかし北海道は元来農地に適していない土地が多く、また十分な農業指導が行われなかったため、アイヌの生活改善は遅れました。こうしてアイヌは日本社会から排除されていき、差別や偏見の対象となっていきます。人生の節目につきまとう差別、現代においてもアイヌに対する差別は残っています。冒頭の調査結果からも明らかなように、差別は歴然と存在しており、それは人生の節目に表面化しやすいようです。先ほどの調査結果の中には、交際していた相手から結婚前に身辺調査をされ、アイヌだからと破談になったという話や、
アイヌの血筋を持って生まれてきた我が子を夫や周りから産むなと言われ離婚したという事例もあったようです。そういった壮絶ともいえる離婚に関するエピソードは少なくないようです。またアイヌ男性よりアイヌ女性の方が差別の風当たりが強いとの調査結果には、こうした恋愛・結婚の場面に加えて就職の際や職場でのエピソードの多さとも関係しています。あるアイヌ女性は転職の際に友人と面接を受けに行っても顔を見て私が落とされるという差別を受けてきたとも言います。また別のアイヌ女性は中学校時代教員に就職の相談をしたところ、一言あなたアイヌ民族だからと言われ就職を支援してもらえなかった過去があったそうです。この女性は学校でいじめられることも恋愛・結婚時に差別を受けることもなかったですが、唯一中学校の教員から差別を受けたと語っていたそうです。アイヌ社会における和人差別、ただどんな時でも環境における多数派が入れ替わると差別は起こり得ます。調査結果によるとアイヌによる和人差別といったエピソードもあったようです。和人よりもアイヌの人々の方が多数派となる場面として、アイヌ協会などの民族活動の場があります。そうした場面でアイヌの配偶者を持つ和人妻・和人夫がこうした活動に参加した際、アイヌの血筋にあるものからアイヌ語で和人を意味するシャモのくせにと差別的な言い方をされることは、それほど珍しいことではない現実があるようです。そのように様々な歴史的文化的な側面を経て差別の歴史は生まれていきます。これからの時代に向けて、最近ではアイヌの歴史や文化についての啓蒙活動や教育の充実、アイヌ文化を生かした観光や商品の開発なども行われています。これらの動きはアイヌ差別の解消に向けての一歩であり、共存共栄の社会を築くための重要な取り組みです。アイヌ文化や歴史を学び、差別や偏見を取り払い、多様な文化が共存する社会を実現することが求められています。アイヌ差別の解消に向けて私たち一人一人が取り組むことが大切です。最近では日本でも移民に関する話題が多く増えてきています。また都内のコンビニなどでは外国人の店員を見る機会も非常に多くなってきています。これからの世の中では人種差別に関する本質的な理解をし、生きていかなければならない時代がやってきているのかもしれません。今回の動画いかがでしたでしょうか。これからも学校では教えてくれない日本史に関する様々な学びのお手伝いをしていきたいと思います。動画が良かったと思った方はチャンネル登録、高評価、コメントをお願いします。ぜひよろしくお願いいたします。